どうも皆さん、こんにちは。純のサバイバルパート13へようこそ。今回は皆さん、結構僕が前から作りたかったトライデントファームを作りたいと思います。まあその前に結構ね、なんか見せたいものがいくつかあるんですけど、皆さんこちら見てください。ここ何か入ってるんですよ。何かが入ってるんですよ。いきますよ。ハロー、ごめん。まあ皆さん、メロス第2号です。まあ名前まだ決めてないんですけど、今からね、僕たちの仲間にして馬2匹にしたいと思います。多分ね、馬小屋作んないといけない。確か馬って麦だったよね。待って、見てみるよ。あ、麦でいいの？待って、これで乗れないのかよ、まだ。待って、麦じゃない気がするぞ、こいつ。あ、待って、普通に乗れんの？あ、乗れんじゃん、普通に。そして、ハートが出たら、あなたは僕のイエーイお友達ってことです。そして、これをつけて、中身、はい、防具も、金防具もつける。いやー、あんたちょっと綺麗だね。じゃあ、一緒に出ようぜ。あなた、新しいお家がこっちにあるんですよ、あんた。お、ジャンプ力すごっ。え、こいつワンチャンメロスよりすげえぞ。はい、はい。お前ら、仲良くしろよ。まだ名前決めてないけど、皆さんコメント欄でね、名前募集しておりますので、よろしくお願いします。仲良くしろよ。 OK、 おやすみー、バイバイ。パンパンパン。そしてもう一つ、あ、そっか、見せてなかった。皆さん、前回見た人は分かると思うんですけど、こちらコップンファーム、いくつ溜まったか皆さん、見せたいと思います。なんかコメント欄みんなね、なんか50スタックとか100スタックとか35億スタックとかみんな書いてたんですけど、そんな溜まるわけねえだろ。24個です。はい。さて皆さん、ここを覚えてる人はいますか？ここ、純のサバイバルの原点ですよ。純のサバイバル、そこから始まったんですよ。ちょうどあそこの丘から始まったんですよ。そして村を見つけて、オーマイゴーって言って家を作り始めてる。パパパパパね。そしてここのね、ビーチにあるものを作りました。あるもの、見て、ほら、なんか見えてきたでしょ。あ、亀もいる。そう、これは亀ファームでございます。ほらね、亀の卵がいっぱいあるし、大人の亀もいっぱいいるし、卵がもう孵化しようとしている。そしてね、はい、ここのチェストにね、鱗がたまるんですよ。鱗っていうのは、鱗で防具を作ると海の中で、呼吸がもっと長くできるということです。見てください、水中呼吸ずっとついてるんですよ。はい、神。じゃあトライデントファーム作っていきましょうか。よし、こっちの海をね、あっちに進むとちょっと平らな場所があるんですよ。そしてその平らな場所になんか神殿みたいなものがあって、でそこでドランドが結構スポーンするんですよ。だからそこめっちゃいい場所なので、そこで作りたいと思います。ああ、あそこだ。あ、フグが死んでた。ほらね、たぶん、オーマイゴー、ワッタヘル、フグに攻撃されたんだけど、許さねえぞお前、貴様、許さねえ。ほらドランドがもう来てますよみたい。はい、ちょっとあっち行ってください。下に潜ってドアを置いて、ちょっとみんな暗いでしょこれ。あ、僕光が必要なんだけど、この光でしょうか。これもらいますね、あんたたち。あー、窒息死する、危な。 OK、 やばい、夜になっちゃう。ベッドで寝ないと。はい、おやすみー。お、イルカと一緒に寝てるぞみんな、イルカと。よし、トラップ作りますよ皆さん。そしてね、このトラップ結構言われてるのが、結構平らなところに作れって言われてるので、ここに作りたいと思います。見てください、ほら周り結構平らだし、ここに作りたいと思います。さてなんか水中のドアの中に立ってるのもあれだけど、皆さん必要なものはこちらです。ガラス大量、丸石の壁、ブロック、アンブロック、看板いくつか、ホッパー、水、あと昆布も大量に必要です。だけどまあそれはまあ集めましょうか。まず 5×5 のスペースに、ここ1、2、3、はい、こうやって丸石を L 型に置いてください。だから1、2、3、4、5、だからここにもこうですよ、こうやって、わかった？1個開けてまた L 型、1個開けてまた L 型、そして窒息死するぞ僕。危ない。そしてここの1個開けたところを掘ってください。 OK、 開けたところを掘ります。そしてそこにソウルサンドを置きましょう。 Yes sir。 その前に、その内側も1個掘ってください。そしてそこにもさらに丸石の壁を入れます。いや、毎回さ、空気をポーって吸いに行かなきゃいけないのはちょっと厄介なんだよなこれ。そしてここの4つの、あー、 うまくいってんじゃん。そしてここの角の4つの壁にガラスをこうやって置いてくださいね。こうやって、ナイス。そしてこうやってこうです。ここのブロックが空いてるように、ここの中にね、村人を入れるんですよ。ドランドたちが村人をね、追いかけるじゃないですか。それを使います。じゃあ丸石の壁をね、皆さん高さ4つに進展させます。これ足りるかな、1、2、3、1、2、3、1、2、
3、よし足りたぞ。次はまたガラスなんですけど、ここのガラスをこうやってやってポンポンポン、こうでこうですよ。そしてここの真ん中を壊すんですけど、この真ん中はドランドたちが上に飛んでいくチューブを作るためのところです。よし、そろそろ水の中の建築は終わりだぞ。みんなこうやって、はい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 、4方向全部にこうやって、ナイスほほほほほほ、ナイス。チューブのブロックをこうやって消して、ナイス、完璧や、完璧だ。そしてここの真ん中のね、ここに村人を連れてくるわけですよ。待って、ここに村人を連れてくるためのチューブ作ります。そしてこのチューブを埋めてこうやって掘っていけばこれでいいかな。あ、そしてここを壊して壊して壊して、ブロックブロック、ナイス。ここに村人を入れるんですよ、みんな。じゃあ壊して、あ、これ出れねえやん。これも壊したら出れんのかな。結構待って、どうやってやんの。こうこう、ナイス、パーフェクト。さて、ちょっとね、一番困難な仕事かもしれないけど、村人連れてきます。まあ村人を使う理由はね、ドラウンドたちは村人を見ると、あ、村人だ、あいつを倒さないとって言って近づくんですよ。そして村人は何があってもディスポーンしない、消えないんですよ。だからずっとそこに村人が突っ立ってて、ドラウンドたちはその村人を見て、お、餌だ餌だって感じで近づいてくるんですよ。そして僕のトラップにまんまと引っかかるっていうね、神アイディアでございます。ここの村、村人いいの。おーい、村人さん、ここの村、村人がいない。みんな死んじゃった。そうだろ、村人ちゃん、村人ちゃん、お前、村人いないの、この村。うーわ、悲しくね。仕方ない、家に戻ってもう一個の村から持ってくるしかないです。ここの村全滅しちゃったわ、ごめんね、多分僕のせいだわ、なんか申し訳ねえ。まあいいや、多分家はあっち側だったよな。あっちの方向に行って、また、はあ、村人を連れてきますか。オッケー、家、お到着です。じゃあ一回寝てからね、村の方に行って村人連れてきます。よし、村行きます。 OK、 ハロー、なんか外でヘリコプターが飛んでるけど、皆さん、ここね、村人たちは海水浴してるんですよ、実は。なので、ここを一旦壊してみて、はい、ナイスナイスナイス、出てきて出てきてね。そして、あ、出てくるの一人だけでいいんだよ、出てくるのは一人だけでいいんですよ。はい、どうぞ、ありがとうございます。3人出てきちゃったけど、さて、誰か船、おお、早いな君、お前トラップに使われて、お、2人とも乗ってんじゃん。あ、待って、村人を殴ったら運が悪いって言うじゃないですか。じゃあ、あんた乗ってください、僕も乗ります。よし、じゃあゆっくりと地面を這いながら進むぞ。進めんのこれ。進めた進めた。よし、行くぞ、これでトラップのとこまで行く。50億年ぐらいかかると思うけど、おまい、これめちゃくちゃ地道な作業なんですよね。なんか、ほーほーほうほうほう。さあ、お前の名前は何にしよっか。ティミにしよっかな。ティミ。ティミ君、あなた、ドラウンドたちを引きつける自信はある？おうおう、返事してくれた。ナイス、頑張るぞ。さて、さて、ティミ君、降りる時間だよ。はい、降りて、こっち、登ってきて、登ってきて。こっち来て、こっち来て、こっち来て。行け、登れ、登れ。そして落ちろ。貴様、落ちるがいい。落ちろ。あ、待って、ドラウンドたちこれで来んのかな。でね、皆さん、こっから見ると村人の足のてっぺんしか見えないじゃないですか。だからそれを止めるために、まずここ一回壊して、のろのろ、お前登っ、登んじゃねえよ。上からやるしかない。一回落ちて、ここにブロックを、お前下がれ、お前、ここ一回、お前、オーマイグッネス、皆さん、どうやってやればいいか本当わかんない。 OK、 ここに水を消します、全部。ナイス、あー、やっとできた。そしてここにナイスナイス、できたぞ。よし、僕がどうやって出ればいいかわかんないんだけど、 OK、 ここでポン、そしてガラス。ほらね、皆さん、そうすれば、そしてここのブロックを壊せば、ドラウンドたちは村人のね、あと下半身が全体見えるということで完璧になるというわけですよ。ちょっとね、僕不安なのが、これガラス足りるのかな。見て、これだけだけど結構空高くまで作んないといけないんだよ。だから足りるのかが怖い。まあ足りなかったらちょっと短めでやればいいと思うけど、これでまず地上まで作ろう。まず地上まで作ります。こうやって、ナイス。僕の建築スピードをなめるな。あ、やばい、あー、もう1したくなくなった。これは皆さん、やばい、このムーブファームは本当にガラスをいっぱい使いますね。やばいわ、本当に。まあ皆さん、今ね、できる高さまで行きたいと思います。どこまで行けるかわかんないけど、結構高くまで行きたいよ、本当に。皆さん、多分ね、僕このファーム本当に舐めてたわ。
理由はガラスがマジで足りない。本当に足りないよこれ。だってもう49号しかない。これあと2、3ブロックしか上行けないよ。あと1ブロックだけは上に行かせてくれ。もう上に行けないな。わーお、めっちゃ短い。じゃあね、このトライデントファーム結構すっごくでっかいトライデントファームなので、次回までに僕ガラスめちゃくちゃ多く集めたいと思います。まあ簡単に言うとね、このファームは真ん中にある村人にみんななんか、おお餌だ餌だって言ってついていって、上にプローンって飛んできて、僕が上に溜まったやつをポンポンポンって倒してトライデントをゲットするという神ファームなんですけど、まあ皆さん今回はねここで終わりたいと思います。今回見てくれてありがとうございました。今回は皆さんに見せたもの、新しい馬メロスの友達ができました。名前募集しております。そしてカメファームもねできて、あとカメのカメヘルメットできます。進めてるのはね、もちろん見るためで進めてるので、概要欄にリンクあるのでね、皆さんフォローよろしくお願いします。それではね、次回またお会いしましょう。321アディオス。